晴れ町ガールの高野雫です。倉敷市立老松小学校にやってきました。今回は少年野球チームの老松グレートボーイズを紹介します。倉敷市老松に本拠地を置く軟式少年野球チーム老松グレートボーイズ、今年は県内外の大会で数々の優秀な成績を残していて、12月には阪神甲子園球場で行われる水野ドリームカップ決勝大会に出場が決まっています。全国大会でもより良い結果を残すべくチーム一丸となって練習に励んでいます。今年のチームは、6年生11人で全員で22名で活動しております。で6年生がどうしても11人もいると、個性が強く、バラバラになりかけるところもあるんですが、一球同心というところで一球に対してみんなで同じ心を持って野球取り組もうということで取り組んでおります。全国大会でも活躍が期待される老松グレートボーイズ、今回はその中で注目の選手を紹介します。まずはショートを守る小坂博人選手。6年生になってからの試合で打ったホームランは30本以上。クリーンナップとして得点に絡む打撃が期待されています。小坂くん、よろしくお願いします。お願いします。どんな選手なのかいろいろ聞いていきたいと思います。はい、野球を始めたきっかけは何ですか？お父さんと一緒に、高校野球を見に行った時に面白そうだなと思ってやりました。そうなんですね。小坂くんの強み、アピールポイントはありますか？バッティングです。注目してもらいたいプレーはありますか？やっぱり打つ方を注目してもらいたいです。小坂くんのバッティングのこだわりっていうのを聞かせてもらってもいいですか？やっぱり最初に、ルーティーンを必ずしています。例えばこうやって体をこうやって反らしてやったり、そういうルーティンをしています。ありがとうございます。好きな選手、目標とする選手はいますか？藤原選手です。その選手のどういうところを尊敬していますか？やっぱり、高校野球の時から見てきたんですけど、やっぱり足が速くて、肩も強くて、長打も打てる選手なので、そこはしっかり尊敬します。練習がないオフの時はどう過ごしていますか？友達と一緒にキャッチボールとか野球の練習をしています。そうなんですね。今ハマっているものはありますか？特にはないんですけど、やっぱりオフの日とかは、野球をしているので、野球が好きっていうところはあります。続いての注目選手はピッチャーでエースの瀬野圭選手。身長167センチの長身から繰り出される力のある直球が持ち味で、球速は最高102キロを誇ります。瀬野くん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。どんな選手なのかいろいろ聞いていきたいと思います。はい、野球を始めたきっかけは何ですか？兄が、野球をやっていて、自然とやった感じです。そうなんですね。瀬野くんの強み、アピールポイントはありますか？それなりの球を投げれて、コントロールも、決まってくるので、そこかなと思います。得意な球種は何ですか？ストレートしか投げれないんですが、スローボールとのコミュニケーションしっかりやってます。その球種の難しいところはありますか？浮いたり、その引っかかったり、力抜くとしちゃうので、そこはしっかり、指先に重点を置いてやってます。試合でのピッチングで心がけていることはありますか？力まずに、投げることなんですけど、力抜いちゃうとちょっと引っ掛けたりしちゃうので、思い切って全力で投げます。好きな選手、目標とする選手はいますか？やっぱりメジャーリーグで活躍している大谷選手は、打ったり投げたり走ったりできるので、そこは
目標としています。ピッチングをしているときにそのバッティングでもホームラン打ったりできるので、その両方を集中してできてるっていうところがすごいと思います。練習がないオフのときはどう過ごしていますか？友達と練習したり遊んだりしてます。どんな遊びをするんですか？特に野球でノックしたりしてます。全国の強豪を相手に今後ますます活躍が期待される小坂選手と瀬能選手、最後に今後の目標を伺いました。今後の目標を教えてください。まずは一個一個プレーして甲子園でできるので思う存分楽しんで優勝目指して頑張りたいと思います。水野ドリームカップで甲子園で野球ができるので、そこで優勝したいと思います。そうなんですね。頑張ってください。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。